中でございます。ノベーションのミニノバ、もうねこの色といい、このノバっていう名前の通りで、私なんかですねその昔のノベーションのスーパーノバを思い出すんですけど、まあ今の形でいいですね。これねこのノブがとかボタンとかね液晶がね大きいのがいいね。これもう最高にいいですよこれ。ということでいろんな音色をちょっと見てみましょうか。これねこれダイヤル見て分かる通り、これセレクトエディットってなってるけど、例えばここクラシックシンセ、この往年のクラシカルなシンセ、最高だよねこれね。ちなみにここアルペジエーターが鳴ってますが、ここ急報入れるよね。でねこのアニメートのとこでエフェクトをかけれる、エフェクト、ホールドもできる。最高に気持ちいいよねこれ。最後です。ちょっとベースいってみようか。ベースのカテゴリーで。もう今時の音が。で、全てにアルペジエーターがプログラムされてるんで。もうね、もう抜群にいいです。ミニ鍵で 3オクターブあるんで。キーボードグループ。アナログ波形以外にもこういったウェーブ系も入ってるね。何気にアニメートのこのエフェクトのかかりが最高に気持ちいい。フィルターが大きくあってカットもね、あとはここがマトリックスになってますね。例えばフィルターのところだとレゾナンスになって、ドライブがね、でフィルターのエンベロープとかアンプのエンベロープ、よくできますね、このマトリックスはね、いいです。
ベジータ。わお。いいね。で使えそうだ。ハウステクノ。そしてね、ボコーダー、ボコーダーがいるのよ。これはもうエフェクトとして入ってるけど、あーとかね、うーとかね。
面白いですねこれね。といった感じでですね、盛りだくさんの、もうね、やっぱね、使いやすい、音もいいけど、やっぱりね、このノブの使いやすさと、このボタンの押しやすさ、素晴らしい。ちなみにね、フェイバリットで8つこれ持ってこれます、自分の好きな音を瞬時に変えられる。といった感じで使えるミニノバ、ノベーション最高。